皆さん、こんにちは。淡井圭介です。本日2024年、11月の17日、15時17分。昨日、アンラッキーモロフェさんのライブに行かせていただきました。で、当日になってから、神戸の、ハーバーランドのライブハウスの方へ、お電話かけさせていただきまして、知り合いですので、なんとか、入らせてもらえませんかと。あと、淡井圭介が見に来るということ。チケットはその、キャンセル待ちとか、そういったものでも、何でもいいですので、っていうことで、とりあえず行かせていただきますというようなことを、アンラッキーモルフェスさんの方へ、お伝えしておいてくださいということで、あのライブハウスに入るのは僕初めてだったんです。で、キャパシティ、キャパシ、なぜシティがついたのかちょっとわからないんですけども、キャパに関して、収容人数に関して、スタンディングと、座席がある時と、立ち見と座席がある時で、収容人数はだいぶ変わってくるかと思うんですけども、昨日は、700人ぐらいなんですかね。ちょっと僕もよくわからないんですけども、2階席もありますし、構造上どうなってるのか。もともとその結婚問題の話とかもそうですし、あと、ライブの演奏中にいろいろ記憶が、蘇ってきたりなど、そういう部分もあって、僕とフルーツラーパークで会って話したことのある人が何名かいらっしゃいますよね。で、もしかしたらそういう人たちで構成されているのか、ちょっと僕の方でもよくその辺のところは分かりませんし、あとは、アンラッキーモルフェさんたちと話したいこと、その傾向問題とかだけじゃなくて、河川水門会石田発電とかそういったところの知識のところもどれぐらいご存知なのかというところの確認だとか、あとは、世の中全体の状況だとか、そういうふうなところの話につながっていって、あとは、グレイの皆さんとかと再会できないかなとか、そういうふうなところもあって、グレイの皆さんも、会うとかそういうふうなことはテレビに出て言ってるんですけども、今年の、10月ぐらいにありましたソングスで、テルさんが会うっていうことを言ってるんですけども、だけど、撮影しながら、受け答えをしていて、で、それまでに報道関係のものを、テレビの画面を撮影しながら、受け答えしている内容に関して、画面の内容、喋ってるテレビ出演者の人たちの受け答えの内容が変わるっていう、自動で AI による、修正というか加工が入ると。で、これは、当の本人たちもどこがどういうふうに変えられているのかっていうことをこちらを言ってあげなかったら分からなくなると。だからその辺のところの部分とかもあって、グレイの皆さんに関しても一応日本のその事務所の所在地は分かりますので、そちらの方に、DVD か何かに、もうだいぶ前に言ってるんですけども、まだできてないんですけども、動画を DVD に、コピーして、で、あとはその喋ってる内容を文章化したものを、書類化して、ネットポイントだとかで、で、あと他にも、裁判関係のこととかで、ネットプリントとかを利用すると、こういうふうな現象がありますだとか、そういうふうなこととかも、お伝えしたかったりとかして、テレビの画面を通してですけども、長い付き合いにもなってるわけで、グレイの皆さんとか、ラルク・アンシェルの皆さんだとか、ビーズのお二人もそうですし、稲葉さんと松本さんも、もともとフルーツラパークに、
働きに来た方だったと思うんですけども、まあ、まあ、なぜ会って話しています、テルさんとかも。まあ、それぐらいの頃からですね、あの音楽業界の歌詞に関して、エロ業界みたいな歌詞書いちゃダメですよっていうような内容。それと、あと、まあ、できるだけ髪の毛染めないようにしてくださいと。で、まあ、昨日一日の状況なんですけども、まあ、もともと、プロ野球の日本代表戦の勝ち負けとかがありまして、先に2連勝できたらアンラッキーモルフェさんのライブこれはいけるかなと。それが行ったことの原因によって負けるっていうことはなんとか回避しなければならないという部分がありまして、まあ当日になってみないと、前日まででは、まあ会場は台湾ですし、試合の終わる時間がだいたい22時台ぐらいですから、時間軸はちょっと時差が違いますから、まあまあそういうような形で、行きました。で、昨日の全体的な動きとして、まあ壊れてると思われる、まあパソコンと、あとはまあ iPad なんですけど、まあ iPad の方はよくよく聞いてみると、パソコンとつなげて初期化することによって、まだ使える可能性があると。まあ、そういったパソコンに関しても、ハーバーランドにソフマップという店舗がありまして、まあ、そこへ、まあ、引き取ってもらいに行くと。まあ、もし、稼働するようであれば、まあ、買取価格はつくかなというところなんですが、一応まあ100円では買い取ってくれるんですよ。まあ、これはエネルギーの残存量問題、資源の残存量問題で、まあ、資源を大事にしなきゃならないので、しっかりと回収して、で、再度、リサイクルできるものはリサイクルする、まあ、溶かして使うということになってくるんですけども、大体のものは。で、あとはまあ良くないコーナー、そういったものがまだあるかどうかの確認なんですけども、まあ、一応、まあ、時間がなかったんで、大雑把に遠目から見たところなんですけども、まあ、横内コーナーは多分なくなってたと思います。まあ、まあ、そういうふうなところで、僕単独で、神戸市内だけでアダルトコーナーが置かれている、本当はあれは、アダルトっていうのは大人っていう意味ですけども、してることは本当は大人のするべきことじゃない。で、そういったものを置いているレンタルショップや中古ショップに関して10件ぐらい神戸市内だけで潰しています。で、まあそういった部分もあって、まあソフマットさんのところもどうかなと思って、まあ多分もうなくなってるとは思うんですけども、まあそういった意味も込めてちょっとまあソフマットさんに行って、まあ結局パソコンの方は100円で買い取ってもらって、で、その後、アンラッキーモルフェンさんのライブ会場の方へ行こうとしてたんですけども、なかなか地元なので間違えることないんですけども、JR の神戸駅の、まあ、ライブの中は改装されて、もう数年前ですけども、ちょっと範囲が広がってるんですが、地下というか、まあ1階ですね。1階の範囲が広がっていて、まあ、東西南北はちょっと逆の感覚、西と東が逆になっているような感覚ですね。東西南北じゃないですね、北と南の感覚は合ってるんですけども、西と東間違えて、歩き始めていて、ただその方向に歩いた時に、僕は20歳ぐらいの頃に神戸市立ホテルフルーツラパークで働いていた時に、1歳年下ということで聞いてたんですけども、まあ同じ人材派遣会社の方から働きに来ていたものらしき人物、らしきとしか言えないです。もう何十年も会ってないでしょうから、パン屋さんで働いてる可能性があると、まあ、まあ、時間的に、まあ、その日はもうライブに行こうって思ってましたから、そこで、まあ、パン屋さんもそこそこ、お客さんが、いましたから、まあ小さな店舗で席数が少ないから、まあそういうふうな表現になるんですけども、まあその内容も、あ、そういえばここ何年か前に通った時に遭遇してるわと思って、で、まあそのことを
まあ、昔フルーツラバークで働いていた時のその賃金の不払いの件とかどれぐらい働いていたんだとかのその証言者として、まあ、出てもらえたら助かりますし、まあ、いろんな意味を込めて方向を間違えてるんですけどもしてることは合ってるんですよ。でそれをメモして多分そうだろうなと。で、今度、ライブハウスの方へと向かって、で、まあ、ライブを見させてもらって、まあ、その辺のところの話、楽しいお話みたいな形のもの、素直な感想だとか、まあ、ちょっと笑い話とかも込めて、後でそれは動画撮影したいなと思ってます。まあ、今日も本日も、まあ、日本代表の試合もありますし、で、あとは、まあ、ジルさんたち含めて、まあ、いろんな人たち、アンラッキーモルフィさんの人たち含めて、まあ、受け答えがある程度、できたなというところで、まあ、再開という部分で、まあ、その、経歴を見ました。例えばジルさんの、男性と2人組のユニット2008年同行みたいな形だとか、まあなんかそういうふうな話も、そういえばフルーツラパークで2007年から8年働いていた時に聞いたことあるなと。あと、まあ、ジルさんが右手か左手の腕につけてた緑色と、あと、もう一つの色は、まあ、赤というよりも紫というか、その中間色ですかね。まあ、ピンク色を濃くしたような色って言ったらいいんですかね。まあ、それを二つ揃ってどうこうというような話をされてましたけども、まあ、その、僕は若い頃、二十歳ぐらいの頃だったと思うんですけども、ミサンが、か10代の頃ですね、ミサンガと言われていた当時、そういったものを、足かどこかにつけてましたね。まあそれは、まあ何らかの効力はどうこうみたいな話だったんですけども、まあ結果あるも、もともと、まあ最終的にはちぎれるような話になってるんですけども、もう作ってるものの、性質上です。だんだん傷んできて。で、まあその話で、僕はその時思ったのは、一番最初のその話は、ラルク・アンシェルのドラムの小倉幸宏、まあインターネット上では淡路っていうことになってますけども、まあ淡路花区の件を僕は忘れないようにするためなのか何なのか、まあ名前が淡路に変わってますけど、まあ一応、嫁入り婿入りの話がありますから、もし淡路っていう人の家に、婿入りしたら、名前が淡路っていう名前に変わるでしょうし、だからまあそれは本人に聞いてみなかったらわからないことなので、僕の方からはまあ今年を見かけて一回声かけたんですよ。だけども彼からも返答なくて、もうこうやってコードもこうやって書いてなんか歩いていったままで、まあその時点で、ああもう危機感とか今の状況全然わかってないなと。そのなぜ今円安がこれだけ、ずっと進んでるか、河川水門開始玉発電に関しても全然始まる予定がないからです。これに関してはなぜかっていうと、金利の話を経済番組にするでしょ。あれはアメリカの国力、特許関係でも、特許はアメリカが一番持ってます。でその持ってるっていうのは数じゃなくて金額の方です。特許のその貿易輸出入っていうものがあるんですけども、輸出の部分でものすごく大きく黒字です。で、2位が日本です。で、日本が、まあ、架空の建物をずっと作り続けていて、本当の人口をずっと、隠蔽していて、で、そうすることによって、その実態、エネルギーの残存問題がかけ離れた社会を作り出して、ただただひたすらお金を回していくと。まあ、そういうふうな形での、これはどういうことなんですかということで、まあ、それで、まあ、政治倫理審査委員会というような形で去年から稼働しまして、まあ、今年、立憲民主党の人が、法務大臣になったと。こういうふうな形になってるんです。まあ、私からあれこれ言われてですよ。で、まあ、それで裁判の内容が動くのかどうか、その辺のところも注視してるんですが、まあ、もし、私の方の河川水門外資機団発電の特許の申請が終わって世界中に普及が始まったら、ビル・ゲイツさんと同じくらいの収入になります。電気の売電量で 2.5% でも。
個人の権利は 2.5% ですっていう話ですけども、まあ、グレーの皆さんの内容とかを見てみると音楽業界だったらまあ1割の話じゃないですか。だからまあ、その辺のところで、どういうふうな話で、経済番組、以前いた佐々木明子さんや、大江真理子などが、大江真理子アナウンサー、現在キャスターですかね、ちょっとまあその辺のところよくわからないんですけども、2.5% っていうことを言ってましたけども、それを4人組の編成のバンドだから1人当たりが 2.5% の話と間違ってるんじゃないかなって僕は思ったりとかもするんですけども、それかその、その特許出願料に関してその、弁理士さんとか弁護士さんを基本的に、雇うような形で出願とか特許をしてるんですよ、ほとんどの人は。で、大体弁護士さんが1人入っていて、あとは弁理士さんが、2名なり3名なり。弁理士さんっていうのは、特許を出願するときの、文書を、記載したりする人たちなんですけども、まあ、その内容に関しても僕の方でほとんどできています。で、だけども、まあ、弁理士さんとか弁護士さんも入ってもらっておいた方が、まあ、無難は無難という形ですね。だけども、まあ、そういった意味で、まあ、4人体制みたいな形で出願することによって1人当たり 2.5% みたいな話なのか、まあ、だからその辺のところに関しても僕の方では、まあ、よくわからないんですけども、まあ、アンラッキーモルフェスさんのそのフッキさんっていう人はギャル曽根さんですか、まあ、間違ってたごめんなさいなんですけども、もしかしたらそのギャル曽根っていう人は中曽根総理の元総理の中曽根元総理の家系の人じゃありませんか。今中曽根さんの声、うんっていう声がコンピューターが出してきてるんですけども、今の時間軸で中曽根さんご存命かどうかで考えたらっていうことですよね。もともと僕は20歳ぐらいに働いていた頃、竹下登元総理の孫である、まあ、音楽業界で、からということでテレビに出ていた大吾っていう、ものがいましたけども、彼ももともと僕に会いに来てるんですよ。で、まあそういうふうな形で、まあ、総理経験者の家系の人間とか芸能界にたくさん、まあ、出演してる、混ざり込んでると言いますか、まあ、その辺のところがあって、まあ、そうなんじゃないかなと。で、そのギャル曽根っていう名前も中曽根の中を取って、あとはギャル曽根の、まあ、レストランだとか高級レストランだとか、まあ、ホテルだとかの、ギャル曽根だとかそういった部分のギャル曽根の曽根の部分を取ってギャルってつけてギャル曽根ってしたんじゃないかなというのが、まあ、僕の見解なんですが、昨日で言うと、まあ、ライブの内容とか、まあ後で、まあ、ちょっといろいろ言うとしまして、まあ、笑い話込みで、まあなぜか、まあ、僕が立ってた位置は、まあ、もう皆さん分かってたと思うんですけども、今、僕から見て左手の方、ステージの出演者アンラッキーモルフェスさんから見て右手の方なんですけども、まあ、ちょうど柱があって、ギターの人は見えてたんですけども、まあ、シレンさんともう一人、小川さんで会ってましたっけ、で、ジンヤさんでしたっけ、その後ろにいたベースの人が小川さんでしたっけ、ごめんなさい、ね、あとはドラムの人はフミヤさんっていう人は、まあまあ一時的に、覚えました。まあこれがいつまで覚えていられるかはもう本当にその僕関わってる関係がものすごく広いので、名前をずっとキープしておくっていう、覚えておくっていうことがなかなか困難で、で、まあ、ジルさんに関してもまず話みたいのが、まあ、結婚話女のところの話もそうなんですけども、昔デザイアというバンドがあって、で、まあ、名前は
すごく良くないバンドなんですけども、歌ってる歌詞と曲はすごく良かったんですよ。それは僕のホームページでそのデザイアさんのところなどのあの欄を見てもらったら分かると思うんですけど、ただバンド名が良くないっていうことでジルスっていう名前に書いてもらったんですよ。そのジルスの話を知っていて、まあそれでジルっていう名前で、バイオリンを弾く担当の人としてアンラッキーモルフェスさんに、参加したんじゃないかなっていう話も、聞いてみたいですし、で、まあ他にも聞いてみたいことっていうのは、たくさんあります。で、ベースの方もう見覚えもありますし、フルズラパークにやっぱり来ていませんでしたっけ。2007年から8年じゃありませんでしたっけ。それか、僕は20歳ぐらいの頃、そのギャル曽根さんの方だと多分フルーツラパークのバーベキューコーナーに働きに来てるんですよ。それは僕は20歳ぐらいの頃だから、その、まあ、皆さんの年齢から、まあ、そういったところからしっかりと教えていただきたかったりだとか、あとはギターの方が2人いましたけども、まあ、シネンさんともう1人の方、ジンヤさんでしたっけ。で、その人も、髪の毛染めてない時の写真の映像、公園で、アンラッキーモルフェさんが写真を撮影していて、コロナウイルスの頃です。で、その時の髪型で、そこの僕の家の前のところに、立っていた、マスクをしていて、っていうことはありませんでしたっけ。その人とはまた別の人なんですかね。昨日見に行って、そのギターの人から顔を見ていて、感じたことは、若い頃のハイドさんに似てるなと、ラルク・アンシエルのです。で、もしかしてハイドさんなのかなとかも一瞬思ったりとかもしました。で、まあその辺のところで、まあ何がどうなってるのかっていうところ、ウド音楽事務所所属ですが、アンラッキーモルフェンさん、まあ、音楽、訂正、ウド音楽事務所でした。音楽堂となると昔東京の方にありました、まあ、ちょっとしたあのスペースの、まあ、ライブ会場といいますか、コンサート会場といいますか、まあ、そういったところの関係者が、まあ、ウドアナウンサーなんですよ。で、最近、テレビ朝日の、日曜日のサタデーステーションのところにウドさんが来てますけども、これどうでしたっけ？以前一回有働さんがテレビ朝日の方に日曜日に出演して、それから僕の方で、サンデーステーションにチェンジしたんでしたっけ。まあサンデーステーションに関しては僕の方で提案して、番組用意してもらいました。あとはまあそのサンデーステーションの場合は高田さんっていう人が出てたんですけども、あの人はその秋田県とかの石油の採掘してる、掘削するリグって呼ばれてるものがあるんですけども、その現場を若い頃に見に行ってる人なんですよ。昔16本あったリグは今4本しか稼働してませんだとか、そういう昔と比べて今どうなってるかっていうことを本当に現場見に行って、確認した人じゃなかったら、本当のことがこれはなかなかテレビではフェイクニュースがたくさん混ざってますから、分かりづらいという部分があって、まあそういう意味でサンデーステーションに出てもらってたっていう部分があるんです。で、だから有働さん、有働タイムズっていうものはこれ2回目でしたっけ。その辺のところも聞いてみたい部分があります。まあ、僕からの提案で作ってもらった番組、まあ、テレビ朝日さん相手に今訴訟をしていて、まあ、簡易で、まあ、まあ、こちらもちょっと様子見みたいな形で、どれぐらいの形で、証言とか、高島アナウンサーとかが、
回答してくるなとか認めるだとかテレビ朝日が認めるのかそれとも弁護団とかもどういうふうな対応をするのかっていうことこれは世界中で今注視しているところであってそこの対応自分たちの今までしてきたことをしっかりと認めなかったらああいうふうに円安になります日本の経済ガタガタになりますで、これはとどまることを知らなく円安はずっと突き進んでしまいますいつまでたってもその状態だと河川水門開始玉発電って作れないんですよ元手となるお金がないですから特に我が天下我が天下戦国部の別校さんですね普通に個人一個人の権利もので言うと、本当は 2.5% じゃなくて1のはずですからあそこまで僕の提案した内容でもう僕は提案しなかったら我が天下と我が天下戦国部はこのように存在しないゲームであってでそこで多くの収益を、中国メーカーの方で、作っていただいたのはもともと我が天下というものが中国の歴史を扱っていますとで片や日本は、光栄テクモさんもともと光栄さんが、光栄さんっていう会社とテクモさんっていう会社があったんですよだからそこは合併して光栄テクモっていう会社になったんですけども、光栄さんの方で三国志シリーズを日本で、長年制作してたんですねシリーズで一つの作品で一番売れた時でアジア全体で30万本ぐらいなんですよ、それぐらいのものなんです少ない時は数万本しか売れません売れてませんその三国シリーズでしかしその売り上げだけで見ると我が天下や我が天下戦国武部に関しては驚異的な売り上げを上げていますだからそこからのその営業利益の1割が入ってくるようであればそれを全額河川水門開閉式玉発電にお金を使用することができますんでそれだったら新湊川やもしかしたら向こう側とかに一部設置することができると思いますそういうふうな形になったらっていうところでいろいろとその協力を求めるような話もありますし、その先には僕の未来だけじゃなくて、20億人の命がかかってるっていうことを、ご理解していただきたいなと思っています、新潟県で石油の採掘をしてるんですけども日本で、石油の採掘量、日本一ですでその記事とかも僕のホームページからアクセスできるようにしていますで昔からもう50年以上前から震度6の地震って新潟で1回発生してるんですよで2008年か6年かそれぐらい の震度6の地震が発生していますでこれはずっと石油を採掘することによって地面の中で空洞化が広がっていってそれが能登半島のところまで広がっていってで、その空洞に対して海からの水圧と、地面が老朽化していってガタンと落ちるとそうすることによって能登半島の一部のところの海面じゃなくて陸地が上昇してるんですけどもあれはその下のところまで空洞が広がってたんですねだから斜めに地面が入り込んでしまったんです岩石部分がそうすることによって上がってるんです。で、こういう簡単な説明すら地震学者の教授とか全然できないんですよ。僕は、あれほど、例えばニュースライブ正義の味方っていう番組も僕の提案でできた番組なんですけども、もうそこももうテレビに向かってもうだいぶ叱ってましたね。その、大学の、ご老人の方ですけども。年配の方ですけども、もうそこ、社会的地位、云々とか気にしていたら、本当に正しいことができなくなるんですよ。もともと大学の教授とかは間違えてますから、それを学生とかにたくさん教えてしまってますから。だから大学行った人たちの方が、物事を分かった気分になって失敗するんです。で一番ひどいのが海外留学っていう話になってくるんですけども、アンラッキー・モルヘスさんの場合は、その海外への、販路を広げるっていう形で、行っていただいたんだと思いますけども、メキシコの方へ。そういうふうな活動に関しても、もともとそれはもう僕は二十歳ぐらいの頃から、もっと、僕は二十歳よりもっと前で言うと、僕は中学生か高校生ぐらいの頃に、X の皆さんが X ジャパンという名称で日本人っていうことをちゃんと表明して、アメリカの方へ乗り込んで、日本も
今音楽業界はこれぐらい演奏できる人たちがいますよっていうことを、まあ広めるというような形で言ってるんですね。で、まあもちろんそこには商業原理とかもあって民間企業には倒産がありますから、やっぱり売上との戦いっていうものはどうしても発生する部分があって、で他社との競争っていうものは自動的に、常に、あると。でまあそういった中で、まあ、僕は二十歳ぐらいの頃に、まあ、世界中の政府上層部の人たちとか、まあ、結局は阪神・淡路大震災の話を理由にして、で、漫画アニメゲーム映画日本作品、まあ、こういったものを世界に販路を広げていくっていうような形で、まあ、もちろんそこにグレイの皆さんも、協力してくれて、まあ、中国の方にもだいぶ、進出していただいたりだとか、まあ、今では日本というような形で、オールジャパンというような形で、特にまあ世界中に放映されるこれだっていう日本のアニメ、まあ、高近年でいうと鬼滅の刃だとか、まあ、僕からの提案で、まあ、まあここも僕から の, 提案した内容はだいぶ入ってるんですけども、鬼滅の刃っていう作品は、まあ、新海誠監督も君の名はからがあと天気のことを、スズメの涙、まあ、この3作品に関しては僕は話の大枠をこういう風に作ってください、まあ、君の名に関しては曲とかも、まあ、こういう風に、バンプオーチキンを、まあ、尊敬していて、ああいう風にエロ歌詞とかが入ってない、綺麗な歌詞を書く人たちを選別してもらって、で曲調はこういうふうな内容 で歌詞はこういうふうな内容でっていうのを、まあ、提案して、まあ、それをバンドはどこの人にしてもらうだとかそういったことは僕は一切言ってません。それをラッドウィンプスさんたちがしてくれて、で、良い作品っていうものが出来上がっています。で、まあまあ、この辺のところから、まあ、僕が、まあ、アンラッキーモルフェスさんの人たちとも、まあ、仲良くしていく中で、まあまあ、いろんなことが世の中ありますから、エムロイボリューションとアマリルスっていう曲に関しては、これは日本を代表する、曲であると、歴代の日本の女性の、音楽業界の人たちのベスト100の中に入ってくる作品であると。まあ最近ある程度何回か聞き直して、男性の方も女性の方もそうなんですけど、たまに時間ある時に聞き直して二重丸とかをつけていったりしてるんですが、まあ、その辺のところもちょっと見ていただいたりだとか、まあ、曲を聴いていて、まあ、以前に作られた曲 だとは思うんですけども、間の感想のところでスーパーロボット対戦とかで使用されているような曲調の曲とかが見えて、聴けれて、あ、よかったなって思っています。さまざまな音楽の作り方っていうものが、特にそうですね、の皆さん以降ぐらいの頃ですかね、科学の発展とともにアプリケーションとかそういったところにも、まあグレイの久さんの動画とかを見ていて、まあこのアプリだったらこういう音が出せるだとか、まあそういうふうな、昔はみんな自分の音をギターの人たちも求めていて、オリジナルのギターの音ですね、昔のビジュアル系バンドって呼ばれてた時代、まあ、僕としてはロックバンドであってほしいんですけども、まあ、ロックっていうのは髪の毛を染めなくて、エロ歌詞を書かない、正しい曲調はいいものを作ると。でどの曲に関してもそうなんですけども、女性のそのベスト100に入ってる曲、男性もそうですけども、そこに入ってる曲ってみんな全力で歌ってるんですよ。全力で歌って全力で演奏してる。その全力感なんですよね。だからエモリブリューションなんかはすごく全力感があって、まあ、アマリジスに関しては、まあ、プロモーションビデオを見ていて、僕は今意見を述べさせていただいてるんですけども、アマリジスに関しては、その、映像の美しさ、まあそこと、まあ花言葉とも合っているなとは思うんですけども、まあ映像の美しさにすごくこう、重視していて、プロモーションビデオを作っていて、ただし、YouTube のその視聴回数とかが、
僕から言わせていただいたら、まあ、曲のレベルに関して、再生回数が全然追いついていないと。これは世界中の人たちに聞いてもらったら、これは一個突破しますよと。そのクオリティですよと。だから音楽業界で以前からそのジャニーズ事務所ってあんなにたくさんもともとグループいなかったんですよ。で、僕が20歳ぐらいの頃にそのアイドルグループ、そのジャニーズさんとかの前に沖縄のアクターズスクールっていうその音楽専門の、専門学校みたいなものがあって、でそこからどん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 芸能界へ進出して、仕事を回すみたいな形を作ろうとされてた業態があったんですけども、それも無理があると、次から次へとこんなにデビューさせるとどうするんだというような、形で、もともともうそれは僕が20歳過ぎぐらいの頃にそういうような、ことで起きてるんですよ。でジャニーズ事務所は本当は何回か倒産してるんですよ。でまあジャニーズは一文字取りで、本当はジャパニーズをジャニーズと言い始めただけで、で、まあ、スマップさんの頃に、まあ、フルーツラーパークで一緒に働いてうんぬんとかあったから、もともとのその名前は本当はスモールマップなんですよ。そこに表立っての表現はもっとなんかこうすごいような英語の、長い文字になってますが、あれはもともとスモールマップです。スモールマップの略です。まあ、これはいろんな意味合いがあるので、まあその話はまあ、今回は割愛させていただきます。でまあそのもともと良い歌詞とか曲を作ってた、まあ、牧原さんとかに、歌詞とか曲を作ってもらったらいいんじゃないかと。で今度ジャニーズ事務所さんのそのスマップさんが大きく売れ始めると、今度またそこに人が集まってきて、まあ多分高校とか大学とか音楽関係のところも、もしかしたら専門学校の人もいらっしゃったかもしれませんけども、出身者の人たちとかがこう集まってくるような形になったと、受け入れ先として。だけどもたくさんアイドルグループを増やすと、これはもう根本的に無理があるということで、企業やっぱり倒産すると。ずっと同じことを、もうずっと何回も同じことを繰り返してるんです。これは本当の人口を、社会に公表しない日本政府に問題があるんですけども、だからまあその辺のところも込みで、かなり老朽化した阪神・淡路大震災の頃のその被災した時のダメージを負ったままの、ハーバースタジオ、神戸ハーバースタジオで、ライブをされたんじゃないかなと思っています。で、まあ、あと他にも聞きたいことは、まあ、本当に今回が1回目だったのかどうか、その2019年に僕は皇居行って追い返されてから、まあ、コロナウイルスが発生したりとかいろんな動きがされてるんですけど、まあ、その辺のところは僕のホームページ、各動画の基本的に説明欄のところに、コロナウイルスの件についてもこの話が本当ですっていうようなところとかも読んでもらったり聞いてもらったりしたら分かると思うんですが、そこもエネルギーの残存問題とワンセットになってしまっています。だからまああらかじめ前もって今年に関しては、まあ、赤坂御所に行く前に、世界中で医療関係者、あとはその、そこから、逸脱したグループで組織化されてる連中だとか、もう警察とか自衛官とか、日本で言うと、まあアメリカで言うと軍だとか、そういうようなところでしっかりと監視しておいてほしいということを、お伝えしています。まあ、今回はコロナウイルスみたいなことは起きないとは思うんですが、もう結局あれもエネルギーの残存問題ですよ。それで無理やり渡航制限とかかけて。で、ただあんなに死者出したら、もう僕はそんなこともちろん頼んでないですし、そんなにめちゃくちゃだったのかと。ドイツのナチスヒトラーと、まあナチスまで入れたらちょっとあれかもしれませんけど、まあ、ヒトラーと、してること同じじゃないかっていう表現、どうしてもそういうような形になるんですけども、毒ガスで、殺したりとかしてたでしょう。だから強制収容所とかで、で生物兵器に関する国際条約の違反であると、まあ、1条から5条、まあ、そういうふうな動画を、公開しました。で、それに、乗じてお金稼ぎをしていた人たちも、
はっきり言って仕上げてもらった方がいいと。医療業界の人間ですよ。自分たちがどれだけめちゃくちゃなことしてるか分かってるっていうことで業務上過失しようって。殺人、抵抗力のないその老人の人たちとかはでもたくさんお亡くなりになられてますから、何人殺したか分かってるって。まあワクチンの件に関しても散々動画で言ってます。で実際、この辺のワクチン会場とかも閉鎖されていっています。僕は動画で言うことによってね、まあ国側の本物側の人間が、本物志向の側の人間が本気で法律で取り締まりにかかりますんで、あ、まあ昨日のライブ会場に関して、まあ海外の音楽関係者の方で、それなりに有名だった人とかも見に来られてました。あ、でもちょっとその人に関して、まあ、もしくは動画に出演された人ですね。もしかしたら僕のことを、僕の名前を言ってくれてた、名称を出してくれた人だと思うんですが、まあ別にその人は、もうそれでいいです。まあ内容に関して、まあ僕は理解していた内容であってたと思うんです。もうその、もう何年も前に見た動画ですから、どんな内容だったかはもう本当のところは忘れてるんですけども、認識として、まあその人のことはまあ大丈夫っていう形なんですけども、あと他にも結構外国人の人とかもいらっしゃって、体を鍛えてる人たちも結構見受けられましたので、かなり腕太かったですね。ドラムのフミヤさんもだいぶ体鍛えてるでしょう。腕だいぶ太かったんで、フミヤさんかフミヤさん以上に体を鍛えられている腕の太さの外国人の人たちとかも来てましたが、多分米軍の人だと思いますね。まあ、帰りもいろんなところでパトカーとか、まあ動いていたりだとか、まあ取り締まり体制とかで、まあまあその辺の話は、まあなぜそうなってるかっていうところはちょっと割愛しておきますけども、まあまあ、次週さんとも、まあ、結婚話、うんぬんっていうのをしていて、まあ、その辺のところの話っていうのも、したかったんですけども、まあ、ライブ終わった後、外出た時に、自然と、裏口の方に自分が歩いていって、横にフェンスがあったから、ああ、これ、間違ったわということで、戻っていったんですけども、だから今考えてみたらその行動って合ってたと思うんですよ。裏口に行って聞きに行く、会う、話をする、まあそういうことによって、まあいろいろと判断をするっていう形になってくるかと思うんですけども、まああと、あとはまあ名古屋関係、まあここからは重要なところなんですけども、名古屋の方へ、ライブに行かれる。まあ、その前に、まあ、以前あった場所みたいな形の話をしてましたけども、もともと、建物の中が多分ジルさんが出てきたと思うんですけども、その前のところって、もともと昔ベンチがなかったんですよ。一番最初にそれを行ったのはジルさんじゃないんですけども、もう一番最初が誰だったかわからないんですけども、もう本当に。まあ、僕は二十歳ぐらいの頃からこういうふうに、偶然遭遇するような形で現れるっていう方法っていうのを、芸能界の人たちが、だいぶたくさん来て、行ってましたので、ただそこでちょっとこういうふうな方法の方がいいんじゃないのか、ああいうふうな方法がいいんじゃないのかだとか、まあ、そういうような形で、もうここにベンチ置いとったからいい、置いといた方がいいんじゃないかとか、まあそういうような話で、まあベンチが設置されるような形になりました。その前のベンチで座っていたらだとか、まあまあそういうふうな話とかも思い出しましたけども、まあこれからの時期、もうすぐ冬ですからね。だからまあそこで、ちょっとまあ冬の間、まあ早くて4月ぐらいまでは、ちょっと
とそこに長い間座っておくのは無理であると。でも昔は二十歳ぐらいの頃に同じようなことをしていて、で、もうこんなところ、もうこんな時期にもうそのところ座っとかんでええからっていうことで、そういうふうな声を、言ってくれるような、まあ、年配の、人たちとかも、まあ、いらっしゃったりだとか、まあ、その辺のところで、まあ、そういうふうな記憶っていうのをある程度思い出せたっていうところは、まあ、昨日の、まあ、ライブに行かせていただいた中で、まあ、ライブの話はちょっと一旦別で、まあ、面白い話だとか、親近感が湧くような、喋り方で、まあ、お話ししたいなと思ってるんですけど、今日も、日本の試合ありますから、日本代表の野球の試合、まあ、そこも、まあ、大きな収益を上げれてるところって言ったら、もうスポーツで言うと野球界ぐらいですから、だから、まあ、その投資になるにしても何にしても、河川水門開式で河川を作っていくにあたって、まず純利益、しっかりした純利益を、世に公表することができなかったら、どっかの河川で作って、それをしなかったら世界中からの投資って集まらないですから、世界中で河川水門開式で河川の設置が進まないっていう話になりますから、だからまあエネルギーの残存問題に結局対応できない、人類滅ぶっていう話になってしまいますから、まあ、あとは、ライブハウスでいうと、あの柱は多分阪神・淡路大震災の後に入れられた柱だと思います。もともとは多分なかったんだと思います。まあ、そういうふうな話も、昔、フルーツラパークで僕が二十歳ぐらいの頃していたことがあるような気がします。まあ、あの柱があることによって、まあ、僕は立ってたあの位置なんですけども、横になぜかエアコンがあって冷房が入れられてたんですよ。もう11月の半ばですから、さすがにちょっと冷房なんか入れられたらちょっとたまったもんじゃないと。だからまあお手洗いにライブ中に行かれる人って結構いました。だからまあ僕も体温云々が行ったりだとか、そういう部分がかなりありますんで、まあスポーツの勝ち負けのところとか、まあ、プロ野球界へのメッセージとか、大谷翔平選手へのメッセージだとか、まあ、そういうふうなことで述べている内容とか聞いてもらったらびっくりするかと思うんですけども、まあ、そういうふうな部分もあって、まあ、ちょうど、まあ、お手洗いの近くの方がいいかなと思って、まあ、ああいうふうなところに、立てました。まあ、右手の方の、僕から見て右手の方、まあ、もともと、その、まあ、センターあたりに最初の方は試練さんが出てきて、その横に、僕から見て右手の方にジルさんがいてっていう形になるかと思うんですけども、まああちらの方はファンの方たちがいっぱい並んでいて、であとはまあワンドリンクはついてくるっていうチケットの販売の仕方は、まあ、昔から疑問持ってますね。で昔はそれで一回レッドブルさんの方にも関してもまあ、そういうものを、販売されるぐらいだったら、自国でバイオエタノールだとか、そういったものを生産していただいた方が助かりますっていう話でした。で、家帰ってきてから気づいた方ですね。チケットを購入したときに、ワンドリンクのチケットはついてきていて、まあ、別にそれは飲みたい飲みたくないんじゃなくて、そこでそのワンドリンクつけるっていう行為はやめておいた方がいいなっていうのが、それがまあ僕からの感想と、まあ、今のこの動画は真面目な話だけで固めようとしますので、アンラッキーモルフェさんの、まあ、ライブでそのタオルが完売してるっていうところで、販売してるものに関してもエコロジーなものっていうところで、まあ、ただ T シャツに関しては黒色はやめといた方がいいですね。やっぱりあんまり、いいのじゃないんで、あとはまあデザイン的なところで言うと、まあもうちょっと良いデザインっていうものは、あるかと思います。あとは色とかですね、T シャツの。
まあ、だからその辺のところに関して、一般的にこう、絶対必要なもので、消費するようなものであるなら、まあ、僕は販売してもいいんじゃないかなとは思ってるんですけども、あんまりその昔で言うペンライトだとか、もう役にエコロジーの路線から全然外れてるものを販売するようなところはっていうような、まあまあ、それは昔からの、僕は二十歳ぐらいの頃から言ってることであって、だからひどいのは中に液体が入っていて、こうパキッて割ったら光る蛍光ライトを配っていたりだとか、ああいうふうなものっていうのは不必要ですから、まあそういうふうなものは見受けられなくてよかったなと思っています。まあ、ちょっと今回は、まあ真面目な内容なのと、あとまあその、昨日ライブ終わった時刻が19時過ぎか、まあ、19時ぐらいでしたっけ。もう3時間も経過したんだなっていうのが、まあ、僕のライブ終わった時の感想で、あっという間でした。で、だからまあ、もし来年、まあ、もしじゃなくて、まあ、来年も神戸でするっていうことをおっしゃってましたけども、またあちらのライブハウスで行うんであれば、まあ、裏手の方に、まあ、回っていってみようかなとも思いましたけども、自然とそういうふうに歩き始めた時に、まあ、お客さんとして来ていた男性、まあの人が、やばいっていうようなことを言ってたんですけども、まあどういう意味で言ってたかよくわからないんですが、まあとにもかくにも、まあ様々な内容込みで、まあまた別の動画、アンラッキーモルフェさんへのメッセージとして、制作させていただきます。以上です。長い間ご視聴ありがとうございました。まあアンラッキーモルフェさんの皆さんと本当に会って、様々なこと、先ほど、まあこの動画で申し上げた内容だとかを、まあ、ちょっとお互いに話して意見交換とかしてみたいなと思ってます。あとは他には、そうですね、AI さんの方で、ものすごいスピードで動画じゃなくて音楽を制作されてる人がいて、まあ、昔もある程度作っていた人がもう一度再度上げてたのかもしれませんけども、結構曲数があるんですよ。だからまあ、もし、よかったらそういったところとかも、採用してもらわなかったら、結構良い曲があるんで、人間が歌わなかったら、やっぱり物足りないです。で、あと人間が演奏しなかったらっていうところですね。あと、もうちょっとこの辺はこういうふうにアレンジしましょうだとか、まあそういうふうな部分っていうのは、まあ、いろいろありまして。まあそういうふうなことも、いろいろと話したいなとは思います。で、まあ、その辺の曲とかも、他の人にも、今まで、まあ、YK ですけど、まあ、関わった人たちとかで、まあ、売り上げ的にも、状況的にも、っていう部分とかで、ちょっとまあ、助け舟っていうわけでも、まあ、助け舟に、まあ、なるといえばなると思うんですけども。まあ、結婚問題の話、女もそうですけども、まあ、その辺のところで、まあ、結婚問題に関しても、実際会って話してみなかったら、実際今も付き合っている人がいますとか、本当は結婚してからテレビ出てますっていう人も多分中にはいると思うんですね。で、どうしてもこの世の中で、商業原理っていうものにとらわれてしまって、もともとテレビ局自体が嘘たくさん言ってるし、政府もたくさん嘘言ってるしっていうことで、嘘ありきの社会を平気で通そうとしてる人たちは、そこには実はものすごい隠蔽があって、その人たちはもうバレたら終わりですよ。もうかなり長い間刑務所にいられます。そのコロナウイルスの件とかを今指摘して言ってるんですけども、
でそういった内容は世間で全然公表されないでしょ。だから異常な社会がずっと続いていて、ずっと人減らしが続いている。49年前から男性と女性の生まれてきている人の数はずっと減りっぱなしで、49年前と比べると今も半分ぐらいになっています。これが現実です。だからそのあんまりも老人の人たちとかを当てにしないで、まあまあ、各都道府県の知事の一覧表とか見ていただいたら分かるかと思うんですけども、70歳前後の人たちが結構います。もう無理でしょうっていう年齢ですね。その年齢の人たちっていろんな意味で、まあ爆発を踏んでいたらそれは実力にはつながるんですけども、だけどもその年齢的にそれぐらいの年齢になってしまうと、自分が生きてる間は石油とかガスがあるなと、その感覚にどうしてもなると思うんですよ。最初どういうふうに言うようなことを言っていて、そういうふうな内容に対応していくっていうようなことを高らかに、大広に皆さんの前で言っていたとしても、まあ、そういう立場の人たちっていろんな書類とかがいっぱい上がってきますから、仕事にこう追われて追われて、でこんな数こなすの無理だよっていう状況になってしまった時に、その時にエネルギーの残存の問題に関してはもう次の世代の人たちに任せるみたいな形で、まあ、やっぱり逃げてしまいますから、やっぱりもう我が生きてる時点にこのエネルギーの残存の問題、石油ガス、もう僕は、まあ、老人ぐらいの頃にはもうこれはもう危ないなっていうのは事実であって、もう今の状況を続けていくっていうことはまた地震が発生していくっていうことであって、ミタンハイドレートっていうような名称で掘削してますけども、まあ油田だと思います。まあそれは鳥取県と山口県の沖合のところで採掘してますけども、安倍晋三さんはもともと山口県出身、今の総理の石破さんは三井銀行出身で、三井住友と合併する前の三井銀行出身で、まあ現在総理。だからもうそういうふうなシナリオで物事が進んでいる状態ですね。高速道路とかをずっと作り続けていて、かたや安倍晋三さんの時に世界中、まあ、長期政権、日本で一番歴代長い長期政権を僕らの提案で、その当時の民主党と、まあ、他の党の人たちとかにも声掛けして、もうそこは進めさせていただきました。まあ、世界の上層部の首脳部の人たち、淡井圭介のことを知っている人たちは世の中にたくさんいますから。で、世界中でガソリン車の生産停止、2035年。もうそれを2030年までに、引き上げなきゃもうどうしようもないっていう状況ですね。その2030年に売られたものは、新車で買われたものは10年間ぐらいは稼働されますから、エネルギーのガソリンの消費は減らないんですよ。であと中古車が出回るから、仕事によって乗っていい人と悪い人をしっかりと選別しなきゃなんない。もう電車がガラガラですから。またはもう電車がいっぱいになってきた、本数を増やせばいいだけです。本数減ってますから。まあそういうふうなことも踏まえて、まあその辺のところもストレートに、歌詞にしてもらったりして、曲作ってもらったりしてもらったらいいんじゃないかなとか思ったりもするんですけども、まあ今、まあ、もともと僕からの提案で、例えばナラティブっていうガンダムの映画がありますけど、あれも僕からの提案で作ってもらってる、話の枠は僕から提案させてもらってるんですよ。で、まあ、今提案してる内容って言ったら、もうエネルギーの残存量問題メインで、もうこういう作品作りましょうっていうことをまあ提案しています。だからまあそこで、それに合わせた歌詞、曲を作れるんであれば、作るのであれば、まあ作る実力はあると思うんですよ、アンラッキーモノフェスさんは。だからまあまあ、それは僕は今まで喋ってきた動画とかその内容とかを聞いてもらったりしたら、いろんな歌詞っていうのはいくらでも作れると思います。慣れてる方であれば。まあまあその辺のところは今まで長い間バンド活動されてきた、アンラッキーモルフィスさんだったらまあ大丈夫かなと思っています。まあそれはエモリオポリューションとアマリリスを見て聞いて、まあ、任せても大丈夫かなというようなところですね。まあ、他にもそういった内容で、歌詞、曲作るっていう方がいたら、もちろん、いくらでも作ってもらったらいいなと思っています。そうじゃなかったら、
なかなか広がらないですから、皆さんの意識の一般人の人たちの中で車ってそう簡単に買っちゃダメなものだったんだなっていうものが、今年で言うと今トヨタの社長の佐藤さんが岡場の鳥貴族の前の交差点のところ渡るときにすれ違ってるんですよ、家族連れで。でまあ声かけてみたんですけども、まあそのまま通り過ぎていくというような形で、ああもうダメだなっていうのが、まあエネルギーの誘い問題とかガソリン車の生産停止に関して2030年を目処にするだとか、そういうような話し合い僕とするのを、ああもう逃げてるなと、ああもうその時点で、ああもう大したことない人がまた選ばれてるなと、もう簡単に分かるんですから。だからまあその辺のことを含めてですよ。まあ、最終的には国連でもうだいぶ前から発表してますから、2019年のガソリンの、あガソリンじゃ、化石燃料の消費量に対して2035年には、65% の削減、年々本当は増えっぱなしなんですよ、ガソリンの消費量。世界中で自動車がもう普及してしまった後ですから。でもその 65% を削減しようと思ったら、早急にすぐにガソリン車の生産を停止しなかったら、今度中古車が余って出回りますから、もう出回った後なんですよ。もう僕二十歳ぐらいの頃からですよ、中古の自動車ショップが倒産してそのままほったらかし、20年以上。河川の撮影とかしに行ったら不法投棄されてる車とかゴロゴロ見つかります、ナンバーがなくなっていて。で、その数、まあ大体推定ですけども、いろんなところの河川の撮影しに行ってすぐ見つかりましたから、1万台ぐらい日本の国境内にあります、今の現在の国境内ですが、人口3000万人ぐらいの日本の今の現在の国境内で。まあだからそこはプラス思考でしっかりと回収して、海外から金属を輸入するぐらいだったら、それを自分たちで分解して溶かして使うと。まあ重いセダンとかの車とかでしたらね、まあ1台の車で1トン分ぐらいは、金属ありますから。まあ軽自動車とかでしたら、500キログラムあるんですかね、どうなんですかね。まあスポーツカーとかでも、まあスポーツカーは大体軽い方で、乾燥重量が大体1トンぐらいなんですよ。だからまあ座席とかいろんなものを取り外していくと、タイヤのゴムの部分だとか、まあそうなってくると、まあ金属部分に関しては、まあ1トンはまあないっていう形になってくるんですか。まあけど1万台回収したら、まあ1万トン、1台が平均化して大雑把に見て、まあ1トンぐらいだとして、まあだからまあ1万トン近く、まあどうせまたする連中がいますから、不法投棄、まあ、それも回収して溶かしていくっていう作業、まあ1万トン分ぐらいの金属の確保が見込めるのであって、もうそれだけあったら河川専門家意識玉発電ほとんどのところで、まあ鉄製金属製じゃないければならない大きな河川のところに関してはそれらで賄えます。ということで、ちょっとまあ動画長くなりましたけども、皆さん長い間ご視聴ありがとうございました。まあ、昨日の僕の反省点で言うと、ライブ終わった後、まあ裏手の方にそのまま自然と足が動いていったような状態で、ああいうふうな状態で、そのまま会うべきだったんじゃないかなとも思っています。以上です。もしかしたら、有働音楽事務所とかの住所とかが分かったら、まあ僕からのメッセージを、動画で、DVD か何かに、コピーして、郵送しようかなと思っています。
以上です、皆さん長い間ご視聴ありがとうございました。こちらの方は、インターネットの方で YouTube の方で、閲覧できるようにしておいて、まあ残念ながら今のところ僕のホームページに関しては閲覧者数が、少ないですので、まあ1日多い時でも、まあ、70人ぐらい程度のものなんですよ。でまあ動画の方もなかなか1年間の再生時間が3000時間を突破できない状態、まだまだその半分ぐらいの状態ですね。むしろ今ちょっと加工してるような状態で、まああとは最近、正社員の仕事はまあ見つかりそうなのは見つかりそうですね。まあまだ面接する前なんですけども、まあ賞与がついて、まあ一応まあ退職金はあるということです。まあ働いていていろいろ何かあったら退職金がみたいなことをまあおっしゃってはいたんですけども、まあまあそれは倒産を意味するのか何なのかちょっとよくわからないんですが、まあその辺のところもまた、仕事が決まったりしたら皆さんに。まあ、淡井圭介の結婚話や、まあ、その他スポーツ業界や、議員の人たちへのメッセージみたいな形で、動画に公開して、まあ、何時から何時に関してはもう家いませんだとか、そういったことが分かってなかったらこの辺歩かされるだけで終わるわけじゃないですか。なんか意味のないことを永遠としていたって意味がないですから、まあ、その辺のところ無駄な動きっていうのは極力少なくしてエネルギーの消費っていうのを抑えなければならないようになって、ということです。皆さん長い間ご視聴ありがとうございました。本日はこの辺で。